東大川は、諫早市街地の西部を流れて、大村湾西用部へ注ぐ二級河川である。流域は、長崎県諫早市に属するが、下流北川は、大村市にも属する。諫早市では、本名川に次ぐ、河川規模を持つ。河口の積水町は、江戸期に、諫早藩の貿易拠点、津水湖が作られて栄えた歴史がある。 西に接して流れる西大川と対をなして、東大川と呼ばれる。本流は、諫早市伊森町の北にある八天岳北麓を、水源とし、丘陵地を北へ流れる。上、中流域は谷に沿って水田が多く作られている。西から合流する支流の楠原川には、昭和61年に、長谷阿浴びダムが作られた。下流域は、川幅が広いが、 両岸とも高さ数メートルの護岸で固められている。西側に、海津町の工業団地、東側に、西諫早ニュータウンがあり、国道34号と長崎本線が架橋される。墨津町を過ぎると、北部の諫早市、正木町及び、大村市、今村町方面からの支流が合流する。 諫早市横島と大村市公陸の境をなし、長崎県道37号大村海津線と、長崎自動車道の架橋をくぐり抜けて、大村湾西洋部へ注ぐ。下流は、諫早市街地に組み込まれた都市部で、海水の交換が少ない大村湾西洋部という、こともあり水質は悪い。しかし、陸域の両岸まで丘陵地が迫る地形もあって、自然もある程度残っている。 江戸時代の大村湾に沿岸は、北岸が平戸半領で、残りはほとんど大村半領だった。しかし、大村湾南東部の菊津、新津山周辺は、佐賀藩市藩である諫早藩の領地だった。諫早藩は、諫早湾側にある光ゴーツの他に、大村湾を通る航路によっても、北九州との交易を行っていた。大村湾に面した東大川河口の津水。 長周辺が、その貿易拠点、津水港となった。当時は道崎、工事、中町、鳩崎、北の先、新町といった町割がなされていたが、飲み水は、墨津町にある、熊野神社境内の井戸のみだった。しかし東大川の堆積作用により津水港の、水深が浅くなり、次第に、利便性が低下した。さらに川口北側は、大村寮だったため、 停戦場をめぐっていさかいもあった。東大川の河川改修が行われ、河口に高速道路や鉄道も加強された現在は、津水町は川沿いの閑静な住宅街である。町内にエビス像が残る以外は、かつての港町の面影はない。また、西大川、東大川に挟まれた横島には、かつて、諫早市内で唯一の海水浴場があった。 しかし、沿岸の汚染や埋め立て地造成によって、大村湾オーブの水質が悪化し、海水浴場は1970年代に使用禁止となって、現在に至る。なお現在の諫早市は、立花湾岸のケツの浜や有機に、海水浴場が造成されている。ありがとうございます。